見えないね。ごめんなさい。ごめんなさい。本当にごめんなさい。かなりギリギリ。建物入ります。開けるよ。ヒット出ます出ます出ます。ナイスクリア。扉のところに一人いますね。これも丸見えなんだよな。そこにもう一人いるんです。中。危ねえ。上に。やばいな。
ぶね。あ、ごめんなさい。ヒットー。ダメだったか。出ます。1スタート。あ、どうしようかな。いきますね。2回も OK かな。赤でーす。あ、車の裏に敵、黄色。いないな。車の裏いない。はい。やった。ああ、もう手袋が引っかかってセーフティーにかかる。ヒット。あれなんだ。ヒットじゃなかったかもしれない。オッケー。ヒット出ます。了解。
ナイスクリア。まだいる？わかんない。えじゃあ行ってみましょうか。やべえ、見えない。いないな。ヒットー。出ます出ます。右が上から見ていない。いけるいける。了解。右上入ります。前とここから3階に入る。3階行って。多分相手陣地は分かってないと思うので、うまいな。ドアをカバーしてる。了解。案外は建物2階。2階が多分いる。いや、私の上にいます。赤い、味方いる、味方いる、味方いる。味方がいる。行くよ。来てる。うわ。あれ、どこ行った味方。いや、これ退出した。見えない。行くよ。見えない。味方いるところに味方が。一番奥に敵が。了解です。援護しながら後ろの青入れますか。俺が後ろから打つんで。了解。ちたってヒットー。ああ、何車線通るんか。いいとこ通る。ああ、見えない。終了。1、2名で、彼らの後ろ階段のところに1名で、これはすぐ後ろじゃなくてちょっと斜めの手すりのところの抜けれるか抜けないかというところを使って狙う、そうするとドアから入ってくる人たちはすぐ彼には気づかないから、前の2人に取られるから、で窓の前、ドアの前とかには立たないように、影が絶対映るから、できるだけツーマンセルで動くこと、1人で動くとすぐやられるから。なんだ助かった。ナイスクリア。右よ、そこのカード。今1人降りてきて、1人降りてきて。いるね。
てないカヌーが言うてない。俺それでそれでヒット取ったことあなかったね何もしてない。